はい、ザーゲームギャラリーチャンネルです。今回ご紹介するアイテムは、こちら、ドラゴンマスターですね。これはちょっと古いゲームですけど、今日はこれを紹介したいと思います。ドラゴンマスター紹介します。ドラゴンマスターですね、1981年にミルトン・ブラッドレーさんから出されたですね、トリックテイキングゲームですね。はい、じゃあ中の方見ていきたいと思います。コンポーネントはもうこんな感じですね。トリックテイキングゲームなので、そんなにコンポーネントありません。ポイントをですね、表示する、宝石類ですね、これはちょっと全部ポイントごとにカラーになってまして、こんな風にジョインして手元にですね集められてちょっとかっこいい。であとはカードゲームですね、トリックテイキングですね。カードをですね、いわゆる、4数とあるトリックテイキングなんですけども、ちょっと独特の色合いになってまして、ドラゴンロードと言われるちょっとブルーのものと、ドルイドというよりちょっとスカイブルーのですね、ものと、ノマドですね、ノマド系の黄色いものと、あとはウォリアーと言われている、赤いタイプと、この4数とに分かれています。この4数とがそれぞれですね8枚あって、強さもちょっと独特な並びになってますね。各数とごとにキング、クイーン、プリンス、ウィザード、デューク、カウント、バロン、フールというですね、8枚で構成されていますので、32枚と。プラスですね、オールマイティのドラゴンというカードで構成されています。じゃあ、これどういうところに特徴があるトリックテイキングかというと、その時のですね、親が決まっていて、親になるとですね、この5枚のカードをもらいます。ウィザード、ファースト、ラスト、ドラゴンロード、ルーン、ワード、スタホーパワーという5つのカードをもらいまして、これがその時のトリックテイキングのお題になるんですね。いわゆるですね、親が子供の残りのプレイヤーからポイントを奪うというタイプのゲームになっていまして、例えばウィザードを選ぶと、さっきのウィザードですね、W のカードですね。W のカードが4数となので4枚あるんで、まあどれを取ってももうダメですよと。これを1枚取るごとに、まあ親にですね、ポイントを支払ってくださいよというやつだったり、ファースト&ラストを選ぶと、その8トリックやるうちの最初と最後のトリックを取ってしまうと、親に4000点払ってくださいよと。まあこういうお題があったり、ドラゴンロードですね。これはドラゴンロードの数等ですね。ブルーの数等ですけども、これどれを取ってもダメですよと。まあこれも1枚取るごとに1000点親に支払ってくださいよというものですね。あとはルーンワードですね。ルーンワードは1枚切りだけの問題でして、このウォリアーの数等の P ですね、もう彼を取っちゃいけないと、彼を取ってしまうともう8000点払ってくださいよというようなお題です。で、最後に残ったスターホーパワーっていうのは、今までのが全部というお題です。ファーストアンドラストの最初と最後は取ってはいけません、ウィザードは取ってはいけません、ドラゴンロードは全部ダメ、ルンブウォリアは全部ダメだ。どれをやっても全部親に支払ってくださいって、まあ親がものすごい儲かるお題です。まあこういうゲームになってまして、親になったプレイヤーがこのどれかを選んでトリックを取って、トリックをやって終了したら清算して、じゃあ残った4つからまたお題を1個やってっていうのを5回、親がお題をやると、親が隣の人に移って、またその人が5回。お題を選ぶというのを4人プレイであれば4周それぞれ親が1回ずつやると、まあ、ゲーム終了というのが基本的なゲームです。で、じゃあ子供になった時はもう取られる一方でどうしようもないのかというと、裏ルールがあります。ルーンワード以外のものについては全部裏側にパワープレイっていうのがあって、逆に全部やってやるというと逆襲できるということになります。例えば、ドラゴンロードのやつだと、ドラゴンロードの取っていけないってなってるやつ、この色を逆に全部8枚取ってしまうと、あるいはウィザードだったらウィザードを全部取っちゃうと、4つとも全部取ってしまうと、あるいはファースト&ラストだったらファーストもラストもわざと取ってしまうということですね。同じ人をですね、同じ人を取ってしまうと。スタッフパラはさっきやっちゃいけないって言ったこと、誰かが一人でそれを全部逆にやり遂げてしまうと、まあ、親に逆襲できるという形のトリックテイキングになっています。で、ここまで聞くとどっかで聞いたゲームだなと思われるかもしれませんけども、このパワープレイ部分をほとんどなくしてカードの絵柄を変えたやつがドラゴンクエストの銀のタロットというカードでトリックテイキングに出ています。あれが1990年だと思いますけど、
ども、まあ、これとほぼ同じです。あちらは8枚じゃなくて1ソード9枚になっていて、確かパワープレイがなかったと思いますけども、まあ、そちらでもほぼほぼ同じゲームできます。でこちらの方はパワープレイが少し入っていて、もやに逆襲できるチャンスがあるというゲームですね。まあ、非常にですね、カードの絵柄が綺麗でですね、あの雰囲気があっていいんですね。まあ、通常のトランプでもできないわけではないんですけども、こうした渋めのですね、絵柄がですね、雰囲気があって非常に盛り上がるゲームであります。まあ麻雀的な感じですかね。もう親になった時に儲けて、まあ、子供の時にいかに切り抜けるかというあたりを楽しんでいただければいいかと思います。ポイントになっている点数のクリスタルもちょっと綺麗なので、まあ、どこかで見かけられたら、私これ非常に好きなトリックテイキングなんですけども、まあ、一度プレイされてみてはいかがでしょうか。ザ・ゲームギャラリーチャンネルでした。